部屋に寄ってくでしょ。あなたが飲みたがってたダージリンのファーストフラッシュ手に入れたの。まだ仕事が残ってるんで。そう、頑張ってね。はい。じゃあおやすみ。今日はありがとう。お疲れ様。はあ、無事終わってよかった。緊張したけど、二人の幸せそうな顔見たらもうそんなの吹っ飛んじゃったよね。いい式だったよ。本当？嘘ついてどうすんだよ。しゅうちゃんにそう言ってもらえると嬉しい。お前さ、こういうの向いてるんじゃない？え？いや、頑張ってたなって。しゅうちゃん、じゃあな。修二さん、佐伯が心から笑ってないことくらい分かってますよね。ああ。修二さんはなんでそこまで。空を上から見てみたい。いつかその景色をあいつに見せてやりたい、そう思ったから。俺はカメラマンになった。
で私も空を上から見たいなって思ったことあるよ。俺が会った時にはもう前からお互い好きだったってことか。二人とも素直じゃないな。佐伯リコさんはいる？はい。パーティーの招待状にはどの写真を使ったの？え？修二君の写真使ったでしょ？あ、はい。ハードディスクの中から選びました。どこに置いてあったやつ？一番上の棚にあったやつです。それは違う。でも緑子さんが。私は中央の棚にあるのならいいって言ったの。あなたが使った写真は修二君の未発表の作品よ。次のディープホールディングスの広告でメインビジュアルに使うものだったの。パーティーに参加していた人が招待状をブログに上げたらしいわ。それを見たクライアントがカンカンに怒ってる。当たり前よね。どうしてくれるのよ。あの、どうした？修ちゃん、ごめんなさい。この子がディープホールディングスで使うあなたの写真を勝手に使ったの。契約違反になるから膨大な違約金も発生すると思うわ。本当にごめんなさい。私が責任を。責任を取るってあなたに何ができるっていうの。俺が謝りに行ってきます。それでいいっすよね。すーちゃん、娘からは連絡が来たよ。この度は私の不注意で大変ご迷惑をおかけしました。君には娘が世話になっているからなるべくなら穏便には済ませたいと思うが、ビジネスとなれば別の話だ。新たなるメインビジュアルを考え直す間、全てのプロジェクトは止まってしまうことになる。その損害は計り知れないからね。申し訳ございませんでした。今回の責任は全て私が取らせていただきます。私も君の才能は認めている。君の写真は人を引きつけるものがある。
実際に君の写真を使って我が社の売り上げも上がっている。そこで我が社としては引き続き来年も君に専属のカメラマンとして契約したいと思っている。来年ですか？あと緑子のこともよろしくな。あの子のためならあなたは土下座までするのね。しゅうちゃん、私大丈夫、ちゃんと謝ってきたから。でも心配するな、きちんと分かってもらったよ。お前さ、小さい頃から困った時よくそういう顔するよな。え？いたずらしておばさんに怒られた時もそういう顔してたぞ。俺を信じろって。しゅうちゃん、ごめんね、ありがとう。